こんにちは、トリビニュースです。今日のテーマは Google 誕生の日。Google は1990年代後半、2人の学生の研究から始まりました。スタンフォード大学の博士課程に在籍するラリー・ペイジとセルゲイ・ブリンが進めていたバックラブという研究プロジェクトが原点。これはウェブ上のリンクをたどってページの重要度を計算する仕組みです。この技術はページランクと呼ばれ、検索の質を飛躍的に高めました。その研究はやがて Google としてサービスを開始。名称の由来は数学用語 Google、1の後に0が100個続く数です。膨大な情報を整理するという使命を表しています。1997年に Google.com のドメインが登録され、その翌年1998年9月4日に法人として設立されました。最初のオフィスは同じ大学の卒業生で当時インテルに勤めていたスーザン・ウォジスキの自宅が例示。彼女はその後 Google に入社し、広告ビジネスや YouTube 事業を率いることになります。初期の Google のサーバーはレゴブロックで組んだケースに収められていました。限られた資金の中で工夫を凝らした創業期ならではのエピソードです。事業化を後押ししたのはサンマイクロシステムズの共同創業者で、 Java などを開発したことで知られるアンディベクトル・シャイムからの10万ドルの出資でした。 Google は瞬く間に急成長し、2004年に株式公開。現在の検索シェアは世界で約9割。 Gmail、Google マップ、Chrome、YouTube、AI など生活に欠かせない存在となっています。レゴのサーバーから始まった検索エンジンが今や世界の情報を整理する巨大企業へ。ここまで見てくれてありがとう。あなたは小さな始まりが大きな成果につながった例として何を思い浮かべますか？ぜひコメントで教えてください。